おはようございます。ウェザーニュースキャスターの小牧優衣です。7月11日日曜日の全国の天気をお伝えします。今日は梅雨前線の活動は弱まりますが、上空寒気の影響を受けて大気の状態不安定です。各地で天気の急変に要注意です。今日は西日本から東海関東地方にかけて日差しが届きますが、急な雨や雷雨に要注意です。晴雨兼用の傘があると役立ちそうです。北陸から東北南部では雨の降りやすい天気、こちらでも急な雨そして雷雨となる恐れがあります。東北北部はうっすらと日差しが届きますが、こちらも急な雨にお気をつけください。北海道は雲が多く、太平洋側ほど一日を通してすっきりしない天気です。沖縄は日差しが届き、夏の空が続いていきそうです。九州南部ではこれまで大雨になっている地域、少しの雨でも土砂災害の発生にご注意ください。今日の気温を見ていきますと、西日本から東日本では30度を超えて真夏日となるところも多くなりそうです。水分補給、塩分補給をしっかりと行って熱中症対策を万全にお過ごしください。東北南部でも蒸し暑い体感となっていきそうです。以上、全国の天気をお伝えしました。